山本のりに血がすすって上がっていきます。ここもスペースをついてくる。左サイドからいいパスが渡るエリアの中、宮城狙った。ここハードヒットしなかったか、グランダのボール。ここは中村圭介守備範囲。右から2本目のコーナーキック、中央ヘディング。ここもしっかり枠を捉えていましたが、白井がカットしました。クリアしました。やはり上島ですよね。今日はクリスティアーノと上島がぴったり合ってますから、さあこのルーズボールどうするか。かわす、左足狙った、おいしいとポストに当たった。惜しいシュート、うまくかわして隙間を、ね、ちゃんと見つけてシュートを放ってきました。シャルチソン、そして江坂絡む、中には小池、ここは連動性を見せます。そして浮かしたボール、ボレーシュート、シュート、あっと、ここはブロックしたのは大石。決定的なシーンでした。柏の先制ゴールかと思われたんですが、今のプレーは大きいですね。いや大きいですね。大きいプレーを見せた大石、大石選手ですか、バッターですかね。さあこのボールを拾う、このプレッシャー、さらにスペースにボールを出す、速いクロス、右足打てるか、だったっと、どうだ、さあどうだ、ゴールライン割ったように見えましたが、さあどうでしょうか。清原、体ごとゴールにボールごと持っていく感がありましたが、さあどうでしょうか。このリプレイ見る限りでは、ここまでファールはない、ここまでファールないですよね、はい、この今キーパーが取りに行ったところに清原選手の足が入って、キーパーチャージという判定なんじゃないですかね。ただまあ微妙な判定ですよね。瀬川勝手からシュート打てるか、シュート打った、試合が弾く、蹴り出す。さあこのボール落としたところ、さあ左足狙った、レフティーの小松のシュート、利き足のシュートだったんですが、中村康介ビッグセーブですね。さあ今度はファーサイドパッチング、まだあります。さあ大橋がクロスを入れる、その前でクリアをする柏、オルンガ上背があるが拾いが、清原ボレーシュート、ヒットしなかった。再びコーナーキック、いい形を作りましたが、清原、わっとほら面白いところ、ボールが勢い出てきた。中村康介いいダッシュを見せました。ここで笛、西山出身の笛が鳴りました。今日はゴールキーパーが好セーブを見せた試合でもありました。はい、第10節ついに金沢対柏レイソルの一戦、0対0スコアレスドローで終えました。